NHK 杯を初優勝で飾り、続くグランプリファイナルでも銅メダルと、トリノへの代表に急浮上した中野ゆかり。少しずつ近くなってきているので、手が届けばいいですね。安藤や浅田と同じ名古屋の出身、伊藤みどり以来と言われるジャンプで一段と輝くシンデレラ。トリプルアクセルだと思います。それしか多分私には武器がないです。しかし今年の四大陸選手権、中野は自分がこだわるトリプルアクセルを飛ばなかった。その結果、世界フィギュアへの切符を逃した。すごい逃げてたのがすごい悔いが残ります。今シーズンは逃げないということです。二度と後悔したくない。基礎練習を繰り返すことで自信を取り戻し、トリプルアクセル以上の心に響く演技を身につけた。彼女の隠れた実力が開花し、 NHK 杯で涙の初優勝をつかみ取った。さらなる輝きを増した中野、トリノへの切符をかけて飛べ。攻めの姿勢も崩さず、まあでも気負いせず頑張りたいです。いよいよあと2人の演技を残すのみとなりました。2002年から3年シーズン、女子選手伊藤みどりさん以来10年ぶりに試合で決めたトリプルアクセルジャンパー、中野ゆかりです。浅田真央ちゃんがトリプルアクセル決まってますから、はい、彼女もゆかりちゃんも私も決めたいと思ってるでしょうね。そして伊藤さん、はい、今シーズンの中野は成功率非常に上がってますよね。そうですよね、チャンスをものにしてきてますからね。さあどうなるんでしょうか。その最初のトリプルアクセルに向かっていく中野。どの選手もものすごい。トリプルルッツ、ダブルトーループ、3回転2回転。グランプリシリーズピンチヒッターとして出場して、そこで結果を残してきました。スケートもよく滑ってますよ。そんな中野のシンデレラストーリーも門限が近づいています。そしてトリプルフリップ3回転。もう一つきます。トリプルループ。ジャンプだけではなく一段飛びについてきた表現力とともに、スケーティング技術もアップしてきました中野。グランプリシリーズで初めて表彰台をつかんだ後は、次が表彰台の中央、そしてグランプリファイナルでも表彰台に上がりました。一つ一つのポーズ、形が完成してきましたし、音に乗れるようになってきましたよね。トリプルサルコー。そういった意味ではこの4年に一度しかない、そしてこの時しかないタイミングでトリプルトーループ、一気にその名前を世界に。3回決まりました。3連続だ。スピンも早いですね。中盤で見せた3連続からどうだ。スピン
中野の持ち味が生きます。トリプルトーループダブルアクセル、一つ挟んでダブルアクセル、スピードも落ちないですね、うん、中野ゆかり二十歳の舞、そして緊張から解き放たれるフィニッシュ、スタンディングオベーション、いやーすごい戦いだ、座って見ている暇などありません、4分ごとに立ち上がる代々木第一体育館のお客様、そしてその拍手に応えます中野ゆかり、すごい、いや連戦の中このフリーはすごいですね、先週のグランプリファイナルからやはり精神的にも落ち着かない中でずっと試合練習から戦ってますから ね、ファイナルの時にはトリプルアクセルを飛んだんですけれども、はい、結局認められなかったですから、今回はちょっとスローで見てみたいと思います、はい、どう？どう飛んでるんじゃないですか、オッケー、わーこれは回っていると判定されたい、どう思う、みんなどう思う、この角度だとちょっと足りないかな、ね、ね、最初の角度だと足りてると思ったんですけど、ね、2回目だとちょっと2回目だとどうかな、なるほどね、この判定がどういうふうにスペシャリストが出すのか楽しみ、どうなるか結果が楽しみですね、うーわー、そうですね、本人はしかし、まあ、もちろん手応えはというところではありましょうが、中野ゆかりさあ得点を待ちましょう、佐藤久美子コーチも隣に来ました、さあそして最終滑走者、この安藤を残すのみとなった代々木第一体育館です、さあ中野ゆかり笑みを浮かべて、そして目標としてきた、とりあえずはこの全日本の舞台、いい形で終えることができました、すぐりが待ちます、得点を気にします、このままトップで逃げ切れるのか、そして安藤、そうはさせじと逆転を伺います、その前に中野の得点です、中野さんの得点、総合得点緊張の一瞬 55.40、 テクニカルエレメンツ、プログラムコンポーネンツは5つの項目で7点台が来ましたが、場内からもという疑問の声も上がった、 175.66 はこの時点で5位です。セルラビタミン C、 中野ゆかり選手です、お疲れ様でした、いや今日はすごい空気の中の戦いとなりましたが、どんな気持ちで挑みましたか、皆さんすごく良かったそうなので、まあ、自分の滑りができればいいかなっていう気持ちで臨みました、あのトリプルアクセルは着氷に成功しましたけれども、どうでしたか、そうですね、今まで総合した中でも、まあ、良かった方だと思います、はい、ようです。